買いました。僕らもそうですけど、ちょっとこだわりは若い感じだね。他の地域に行ってもらうの。女の子に行ってる。国はね、500以上だったら、ね、保証してあげるけど、500以下は、市政だから売れないんだ。The co-worker has diabetes mellitus. Yeah. One type one. Type one. Type one. Sure. And in 30, when he was 30 years. Yes. And the other. ありがとうございます。この避難者支援サミットに先立ちまして、本日午後3時から医師による健康相談会や法律相談会が開かれました。静岡県の資料によりますと、今月27日現在、県内で避難者を受け入れている市町は島田市をはじめとして32自治体、滞在者は1323人となっています。また累計では2500人以上にもなるそうなんです。こうした避難者の皆さんや、市内でもやはり小さい子供を持つお母さんたちの不安を軽減したり、不安の解消のための相談会として開かせていただきました。ここからはその相談にあたりました岐阜県環境医学研究所所長の松井英介さんから、相談会の様子やその内容などについてご報告をいただきたいと思います。それでは松井さんもよろしくお願いいたします。さあ、壇上にお上がりいただきました。改めて松井英介先生、よろしくお願いいたします。どうも皆さん、こんばんは。岐阜から来ました松井です。この難しい状況に立ち向かうために、こんなにも遅くまで熱心に、こうやってやってらっしゃる皆さんに、敬意を表したいと思います。これでスライドしよう。それで、今もちょっと話が出てましたけども、この停戦料の問題をどう考えるか、でこれ括弧をつけましたのは、体の中に入ってきた放射性物質の小さな粒、それから出てくる放射線の影響というのは決して周りの細胞にとっては低くない。でこれはご存知のスピーディーですから、これはその放射性物質の小さな粒がどういうふうに動くだろうかということを3日4日先まで予測できるソフトだと。でこれを日本政府はなかなか発表しなかったんですね。そして、米軍の方には情報が早かったんですけれども、日本人向けには随分遅くなってから、ですから被害を広げたわけですね。その結果、いろんな新しい、難しい問題が生まれている。でアメリカ政府はすでに翌日にメルトダウンが起こっているということはきちっとやっぱり把握して、そして避難するようにという指示を出している。
でここであの内部被曝の問題を考えるときに非常に大事なのはこの、イオン化というあるいは電離という言葉です。これはどういうことかということをちょっとここでおさらいしたい。で放射線はこの光もそうですけれども距離の事情に反比例して急速に弱くなっていった。逆に言うと近いところの影響というのは非常に大きい。これはあの原子が、ここで3つくっついて分子を作った。この原子をくっつけているのが2つのペアになった電子、この電子を1つ外す力を持っている、エネルギーを持っている放射線をイオン化放射線あるいは電離放射線と言います。と切り離されるとですね、例えば水の分子がこの電離されるとですね、ここにありますような OH というこれは非常に強い毒性を持ったもの、細胞の中にこれが形成される。今度分子に戻るときに酸素が余分にくっつくと過酸化水素、これも非常に毒性の強い物質で、人間の体は7割以上が水ですから、水の中でことが起こったときに非常に強い作用があの細胞の中に起こってくるわけです。で健康っていうのはここでちょっとこれは少し違った概念ですが、肉体的精神的だけじゃなくて社会的にいい状態、これは WHO の定義です。で私たちは今大事なのはやっぱ細胞レベルで DNA のレベルでことを考えないといけない。で特にこの DNA 2本のこの鎖がこう寄り合わされてるなってるわけですが、このうちの1本が切れただけだったら治りやすいわけですが、両方切られるとこういう格好で下ですけれども、アルファ線、ベータ線による、切断が起こるとですね、こういうふうに異常再結合が起こる。これが癌とか前天障害とか、あるいは、免疫不全の原因になる。で、アルファ線、ベータ線の方が、ガンマ線よりはるかに影響が強い。で、細胞は普通こういうふうにあの社会を作っておりますが、この真ん中の赤い部分、これが核ですけど、この中に DNA があります。ここに放射線が当たらなくてもですね、この周りの細胞質っていうところ、ここでそのさっき言ったその電離が起こると、毒性の強いものがここに形成される。隣の細胞でも同じことが起こると。これがその核の中の DNA に影響を与える。これをバイスタンダー効果と言います。これは今の、教科書には出てくる非常によく知られた分子生物学の、結果ですね。で、それがこう次々に受け継がれていくんだ。ここをやっぱり承知している必要がある。これをまあミニサテライト突然変異とか遺伝子に起こった不安定性がこう何代にもわたって続いてということになろうかと。さてアルファ線をどうやって調べるか。これ歯の中に取り込まれたアルファ線をこういう格好でオートラジオグラフィーで調べることができる。乳歯を調べることによってアルファ線、例えばプルトニウムがどれだけ入っているということを調べることができます。ICRP は人間の体っていうのはどこを切ってみても均一だっていうことで、ガンマ線の影響を平均化するっていうことで考えているわけ。でここに一つ大きな落とし穴があるっていうふうに、私は考えております。でいやそれは違うだろうと言ったのが ECRR で、これは人間の肺ですけど、その中にこの線香花火のように見えてるのは、プルトニウムから出てくるアルファ線、これが40ミクロンぐらいしか飛ばないんですけれども、その中にいくつも細胞が入ってこのアルファ線で貫かれる。ベータ線も同じです。でそういうふうにして体の中に入ってきた放射線による影響というものを外からのガンマ線とは分けて、ガンマ線による影響とは分けて考えないといけない。これが ECRR の提起した重要な問題点だったわけですね。でこれ ICRP の考え方は、アルファ線はですね、ガンマ線を1とした時に20っていう影響が大きいから20っていう数をかけるんですが、ベータ線は同じ1にしちゃってるわけ。実際はもっと影響が大きいであろうということで、これがまあちょっと字が小さいですけど ECRR の考え方です。さまざまな条件の中で水に溶けない分子の場合には、場合によって線をかけないといけない。プルトニウムの場合は11万倍もかけないといけないことに起こりうるんだと、そういう複雑な事象を我々は見ていかないといけない。で真ん中が胎盤ですけども、小さな粒ナノメーターのサイズの非常に小さな粒はこれを貫いて胎児のところまで入ってしまう。でこれはイラクの例ですけども、ここで見ていただきたいのはこのソルジャー書いてありますが、お父さんが兵士だと、でお父さんの体の中に入ってきた放射性物質の影響が胎児に及んだ。
でこういう先天障害もありますけど、この子の場合これは神経細胞下腫なんですけれども、こういう腫瘍も形成してくる。同じくこれお父さんは兵士だったわけですね。そして小さい子供ほど影響が大きいということが、分かっております。これは甲状腺がんチェルノブイリのデータですけれども、赤いのは小さい子供、それよりちょっと年のいった子供が黄色です。後になって影響が出てくる。大人はもっと後になって出てくる。これは乳がん10年ぐらいのタイムラグで、がんが増えてくるというデータがもうはっきりと出てくる。これはニューヨーク科学アカデミーの出した、論文集から取ってきたもの。そしてがんとか先天障害だけじゃなくて1型糖尿病がチェルノブイリの影響下で増えてきてるというデータがあります。その他にですね、これは子どもの白内障です。簡単に言えばこれが線量の低いところから高くなるに従ってこういうふうにして増えてくるということが分かってきております。現に福島でもそういう眼科のドクターと話をしますと、そういう傾向が今 見られてきていると。でこの一番左側にあるのがこの広島で使われた原子爆弾で、これがわずか 800g なんですけども、今こうたまりにたまってる使用済み核燃料、これが6カ所ぐらいにこうたまっていってるわけですけど、年間800トンという膨大なその、使用済み核燃料がたまってきてる。これはどうにもならないわけですね。これはドイツのキックスタディって言われてるスタディですけども、この通常運転、ここは大事ですが、通常運転をしている原発の周囲を調べた。その結果で分かったことは、5キロ圏内では白血病が 2.2 もの、こうよそと比べて多い。リスクは50キロ圏内まであるっていう、これは非常にしっかりしたドイツの疫学調査の結果です。キックスタディ。これはスイスの昆虫学者が調べた昆虫を1万6千匹集めて、スイス、ドイツ、それからフランスのラーグという最初に工場の周辺で集めたんですが、そうしますと一番この影響の大きかったのは触覚に異常が出てきているものが多いわけですね。で、そういう生態系に影響が出てきているということが、これ通常運転です。で、第五福竜丸の話がさっきから出ておりましたけども、福竜丸乗組員23名の中で7割が癌を背負ったわけです。で、福竜丸だけじゃなかったわけですね。1000隻もの船があの海域にいて、で2万人以上の人が被曝をしたわけですが、そのことについては教科書にも載らず闇から闇に葬られて、多くの人が知らないままに過ぎてきて、で高校生たちがこれを本にまとめたわけですが、さてベラルーシですけれども、この死亡数と出生数を見た。赤いのが死亡数で、チェルノブイリから6年ぐらい経ったところで交差しております。死亡数がどんどん増えて出生数が減ってくる。で死因としては心臓病が一番多かった。半分以上心臓で亡く、これバンダシェフスキー。そして、この死んだ方のですね、臓器をいろいろ調べてみるとですね、甲状腺に一番たくさんセシウムが集まっている。用途だけじゃないんですね、いうことがこれ分かる。そしてこれは心電図を調べた。一番左側が低線量、本当に線量の低いところで、ここはさすがに8割以上の子供、これ子供ですが、子供が正常に の心電図を示しているんですけど、この汚染の程度が強くなるに従って正常な子供っていうのはほとんどいなくなってくるっていうことがデータとして出ております。でさてこれ発生の教科書を見てみると、心臓に4つ部屋がある。この部屋の境目に壁があるんですが、そこに穴が開いてる。で5週間までは、妊娠5週間までは入ってるのが正常。ところが8週までにこれが閉じるんです。ある郡山の若いカップルで赤ちゃんができた。で6週の時に事故が起こった、出会ったわけです。調べてみると、後々になって調べてみると、両方の壁に欠損がある。心房中隔欠損、心室中隔欠損で、生まれてからもそれが続いてたんですが、幸い穴が小さかったので手術を せずに今はちょっと経過を見てるんですね。でお父さんにこの間会いましたら嬉しそうにしてられましたけど、他に異常はなくて、こういう心臓病の子が出てきてる。ただ一般に多くの人たちはそれを言わずに、だからじっと隠してるような方が多いわけですね。これは山下俊一さんのデータですけども、甲状腺エコーをやってみると 35% ぐらいに脳胞が見つかってる。福島で、で彼が2000年の段階で長崎でやったのでは 1% もなかった。この差をどう評価するか。で現場が今どうなってるか。
ということが非常に大事なんですけども、海にどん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 ストロンチウム90を含むさまざまな各種がこう放出されているわけ、太平洋全体オーストラリアの方まで影響が及んでいってる。そしてプルトニウムストロンチウムは最初出てないと言ってたんですが、現にこれ政府が後になって出してきたデータ出てるわけです。そしてプルトニウムがこれはだいぶ福竜丸の時のデータだあのものなんだって言ってたんですが、いろいろ調べてみると半減期の短いプルトニウム241が一緒に出てたということを思って、やっぱり福島だってことが分かってきたわけですね。そして地形とか気象条件によって非常にこの放射線量というのが変わります。これは土の中のセシウムを調べた。で長野と岐阜のところを見ていただくと2桁違いますね。これは間に3000メートル級の山がある。今一番問題はこの4号機です。これ武器出しの形で、ここに使用済み核燃料がほとんどですけれども、水の中に置いてあるわけですが、これが今朝もちょっと大きな、5点とんだけど、大きな地震がありましたけど、これが大きな地震が来てひっくり返ると、北半球全体が日本列島だけであって、とっても大変なことになるというので、ヨーロッパでもアメリカでもこれは非常に今注目を浴びている。そしてそこにどれぐらいのものがあるかって一番多いんですね。使用済み核燃料が1300で、これがひっくり返った時に大変なことが起こるということをほとんど報道されてない。で、除染っていうのも非常にずさんな形でなされてるために、これが新たな汚染を広げてるんですね。で、土の中にだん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 深く入ってくるんで、今30センチをもう超えてるわけだ。山の土なんかもどうやって除染をするかできないんじゃないか。でもう一つはここにも熱心に関わってきたがいらっしゃると思うんですが、瓦礫の処理で焼却した時にフィルターが2振りがあって、大気中にさまざまな放射性物質が出てくる。非常に高濃度の焼却灰が残る。この処理の方法はまだ決まってないで、ね、環境省交渉に私も行きました。で、答えが出ない。一番問題は食べ物です。で、福島では地産地消、地元で採れたものを給食にも使う。お母さんたちが今悲鳴を上げてるわけですが、文科省がいいって言ってるくらいいいって学校の先生が言ったりするわけですね。これは二本松市で自分たちのところで取れたものをこうやって調べてるんですが、ある時明治の粉ミルクを調べたら高かった、50ベクレルパーキログラム。でそれを発表したら明治も調べざるを得なくて、このブランドに関しては全国から回収して、でこれが市民放射能測定所の一つの大きな成果、市民運動の成果。さて、食の問題でいうと、特にストロンチウム90の基準値がウクライナのところを見ていただくと、うん、これはお手元にもしかしたら資料があると思うんですが、定められて、非常に厳しく定められて、上の方から飲料水、それから牛乳、粉ミルク、ずっと、じゃがいも、野菜、果物、肉、魚ってこうなってますが、日本の場合は3月までも決めてなかったんですが、今なお4月以降も定めてない。しかも米と牛肉については500ベクレルパーキログラムという高い基準を9月いっぱいそのままでいくと、あるいは大豆については年内これでいくんだということは、加工品についてもまたほとんどその、定められてないわけですね。で、そういうふうで低線量の影響というのは体の中に入ってきた時は非常に大きいんだということで、まあ、時間がなくなったので走りますけれども、これは原発の現場で働いている労働者の人たちの線量が年間1ミリシーベルト。これは トーマス・マンクーゾ、アメリカの疫学者のデータですけれども、でも日本政府は今20ミリシーベルトパイヤーって言ってるわけですね。そこでチェルノブイリの後処理に当たった人たちが運動をやって市民運動を起こしたわけですね。そして1ミリシーベルト以上のところからは移住する権利っていうのを勝ち取ったわけです。これはソビエトが崩壊してからですけど。で、これはこれは川手ってちょっと間違って書いてあるから、中手誠一さんですね。で、彼がまとめたデータですけど、これで、昨年の3月から11月までのデータと、その前の年、事故の前ですね、と比べたデータで、赤いのが昨年です。事故後です。心臓のところを見ていただくと、倍ぐらいにやっぱり子供です。子供の死因、やっぱり心臓が多いというのが出てくる。これも非常に注目するべきデータということで、この中手さんたちが今一生懸命やってるのは集団で移り住んだ先で酪農をやったり百姓をやったりできるようにしようじゃないかと。
で、そういう法律を作る、やってきてるわけです。で、これをどういうふうにして国会できちっとできるようにするのか、それが非常に大きな今課題になってる。ところが片一方で汚染されたところに住み続けようというプロジェクトがあります。エイトスプロジェクト、これを熱心にやってるのがこのセルンの所長のジャック・ロシャー。で、この後ろにフランスの世界最大の原子力産業のアレバがついているというような状況です。このジャック・ロシャールという人はベラルーシでもさまざまなその住民の方たちの運動を尽くしてきたという人です。で、片一方で同じくセールの研究員、東京大学の物理の早野さんですけども、この人がホールボディカウンターを使って、ホールボディカウンターはご存知のようにガンマ線しか測れないわけですが、それを使って大丈夫大丈夫っていうのを福島で南相馬市を中心にやってるわけですね。で、問題は WHO です。で、これはちょっと私が変な声して笑ってる、そっちは見ないようにして、この T シャツのところを見ていただくとですね、この WHO のロゴマークの周りに放射線が回ってくる、これが IAEA に縛られてしまってるっていう、これがデザインなんですが、そこからなんとか独立してほしいと、 IAEA から独立してほしい、これはもう原子力を推進する国際組織ですけども、なんとか WHO が本来の仕事に戻ってほしい、 ICRP も同じだということで運動をやる。で、そのジュネーブあるいはフランスの約束さんたちが熱心に毎日 WHO にデモをかけてるわけです。で、そういう動きに私たち、まあ、5年前からやってるんですけど、学んでる必要がある。で、この DVD は今日ちょっといくつか受付のところに置いていただいたんですが、そういう世界的な動きに学んで、なんとかアクティブに、どうしてもやっぱりパッシブになる、なんとか守ろう守ろうと、自分は被害を受けたら守ろう守ろうというふうになるんですけど、今日も何人かのご相談に応じましたけど、なんとか前向きにアクティブに、なんとかその東電とそれから日本政府の責任を追及して、彼らに金を出させて集団移住ができるようにする、これがやっぱり今一番大事な課題になっているように私は思います。ちょっと少しオーバーしたと思いますが、どうもご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。岐阜県環境医学研究所所長の松井英介さんからお話を伺いました。やはりまだ震災から1年ということで、これからどんな影響があるのか、実際のところちょっと不安には思いますよね。またいろいろとお話を伺えてよかったと思います。本当にありがとうございました。さあ、それでは最後となりますが、実際に避難されている方からお話を伺いたいと思います。現在福島県双葉町から愛知県蒲郡市に避難されている広田信也さんです。さあ、それではどうぞステージにお越しください。さあ、それではよろしくお願いいたします。いろいろとお話を伺っていきたいと思います。さあ、今広田さんは双葉町から避難されているということなんですが、避難ということの経緯だったりとか変遷というところを教えていただいてもいいですか。はい、私の家は福島県双葉町って、この第一原発の立地の町ですけども、私の家は原発からちょうど直線で5キロのところにあります。津波の被害は免れたんですけども、翌日12日の朝6時過ぎに10キロ圏の避難勧告が出まして、それから家族で一緒に逃げて福島市の方に逃げました。最初の情報だったり、どういったところでその被害の重さといいますか、原発も絡めてどういうふうな感覚、察したところっていうのはありますか。そうですね、このことに関して意識を持ってた地元の人に関しては、これまでもそのここまでの事故にはならなくても、以前にも深刻な事故は何回も起こして、それは表に出なくて何ヶ月も経ってから内部告発で出たり、それももみ消されそうになったりということを繰り返してたんで、地元には防災無線って直後に通知するシステムがあったんですけども、それが今まで活用された実績っていうのはゼロだったんですね。ですので、もし何か仮に原発のことの情報がちょっとでも出た時は、おそらくもうこれは最後の時だろうと思って、それと当日の
夜ですね、ずっと揺れが、余震が続いてた中でしたけども、僕の家は本当に田舎なんです。電灯もポツポツとしかないようなところで、前の大きな道路、ちょっと離れたところにあるんですけど、その道路も1時間に2台3台車が通るのが普通なんですけども、あの日の夜はもうひっきりなしなんですよね。ずっともう走り続けてるんで、津波の被害であれば、そこまで遠くに逃げていく必要はないんで、あれだけの車が通るってことは、情報を知ってる人たち、電力関係の方やそういう方がどんどん逃げてるんだなというのは見ていました。またその中で、その緊迫した状況の中でだと思いますが、ご家族がいらっしゃるということですが、家族構成とその家族の中で話したことっていうのはどういった会話になったんでしょうか。僕の母方の実家は本当に海岸線のところで、僕はそこにいた90何歳の祖父を助けに行って、ギリギリ助けられたんですけども、そこの家族も我が家に連れて、電気もなかった中でしたけど、ろうそくつけていて、僕の家族だけだったらもう当日逃げるつもりでいたんですけども、その家族やそのお年寄りのおじいちゃんもいて、おそらくそれが最後の夜になるかもしれないから、そこは一日過ごそうと言って、いました。そして避難となったと思うんですが、避難中の生活というのはどういうふうなものだったんでしょうか。そうですね、最初福島市っていうのは北西の方向に60キロぐらい離れたところでしたけど、まさか僕のところはもう直後に電気も落ちて、あとインフラ、携帯電話なんかももう通じなくなってたんで、情報が全くない状態で、ちょっとラジオで聞いたぐらいでしたけども、まさかその離れた福島市まで行ったら大丈夫かと思ったら、そちらも電気も通じないところもあるし、水道も出ないっていう状況で、そこで初めて僕は津波の被害の実際の映像をそこで見たんですけども、口を開いて、驚いて見ていました。そういった中で避難地も転々とされたんですよね。どういった経路で今現在のその蒲郡の方に行かれたんですか。うちの町は最初川俣町って、福島市の手前のあたりに避難所を設けていて、僕はそこを振り切ってさらにもうちょっと遠くの先の福島市にいたんですけども、1号機が爆発した後、何も実際には情報、公の情報はなかったんですけども、どうも避難所の人の話を聞くと、窓を閉めろだとか、窓からちょっと離れろっていうような指示はあったらしいんですね、やっぱり。だから情報を公にはなかったけども、はっきり言わないけども、そういう形であったらしいんです。それでうちの町は独自の判断で唯一福島県の外にっていうことで、埼玉アリーナの方ですね、最初行って避難する形。僕はその少し前に先に兄弟がいる大宮市の方に行ってたんですけども、数日遅れてうちの町も移動してきました。そういう県内に避難するのか県外に避難するのかというところでも、やはりそういう対応の違い、賠償の違いなどもあったんですか。そうですね、その時点ではもう何が賠償かとか、そんなことはもう何も考えられない、ずっと後になっての話なんで、もうね、情報もないし、道も荒れて高速道路も使えないし、何よりもガソリンがないっていう状況なんで、どっちに行くかっていうのも、それぞれの判断で、うちの僕は会社やってたんですけども、社員はもう本当に1号機爆発した後も原発から10キロぐらいのところですけども、もう電話したらまだ家にいるんですよね。でお前どうしたって言ったら、もうガソリンがなくて逃げられないんだって言って、あとその介護しなくちゃならない親2人を抱えて、ちょっともうやけ酒飲んでいたような状況だったんですけども、
あのうちの会社にまだ燃料ある車があるんで、それに乗り換えて、来いって言って、翌日お酒抜いてから乗って、来た社員がいて、実はその社員が同じ福島市に来てたんですけども、15日の早朝ですかね、夜中に電話くれて、その知り合いの東電の、社員さんからもう第一原発は持たないからできる限り遠くに逃げてくれっていう連絡もらって、僕はそれ信じてこれからもっと遠く逃げるんだけど、その前に社長にどうしても伝えたくてかけたんだって言って、その半日後だったみたいですけどね、福島市が大規模に灰かぶったような形になったのは、ちょうど東電が全面撤退のことを言った言わないの話も未だにやってますけど、ちょうど時刻的にはそのぐらいの時刻だったようです。そういう皆さんの県内に残るのか県外に出るのか、そういった選択、素直な気持ちっていうところもあったのかと思うんですが、まあ、今回は避難者支援サミットというふうに定義をつけさせていただいているんですけれども、そういう避難の支援というところで、まあ、現状だったりとか、これからはどんな支援が欲しいのかっていうところ、どういうところを感じますか？本当に物質的なものに関してはね、本当に初めのところは食べるものもなくて、おにぎり1日1個食べるような状況も、まあ、本当にひどかったところは多分三陸の海岸線とかそういうところの方がひどかったと思うんですけども、まあ、そういう部分は本当は初期の部分で、まあ、今話であったように、まあ、ここの静岡ですらその避難のことでね、こう夫婦でとかそういう家族で対立があったり、それはまして福島の場合はその土地に対する執着も強いですしね、たくさんそういうのは聞いていますけれども、僕も何が一番ベストなのかっていうのは、最初の時にはやっぱり汚染のひどい飯舘村とか、そこに残ってるところの人は個人的にでも引っ張ってこれないかなと思って、ネットやツイッターやそういうところで呼びかけましたけど、まあ、容易に動くものでないし、もう今はね、まして今はもう過去の終わったことで、警戒区域はどんどん解除されてい、く状況、まあ僕らのところは解除されるってことはないと思いますけども、もうどんどん終わっていって、それが復興だと言っている状況なんですよね。でうちの町に関しても唯一県外に出ましたけども、その県内に残った人と外に出た人の間にはやっぱり大きな溝はできてて、福島県も早く県内に戻ってこいと、それが復興だということでやってますんで、そういう動きは強いんですよね、国もそうですし、でもまあうちの町の町長はせっかく放射能のそのことで避難して逃げたのに、もし他の自治体と同じように福島県内に戻るとすれば、多くの町民は実際には仕事としてやるならば、今の言ってた除染作業ですね、ほとんどマスク、薄いマスクするのかしないのかわかんないんですけども、その被爆労働の仕事をすることになると、そんなことだけはさせたくないっていう意思で、うちの町の町長はうちの町の除染作業もしないと突っ張れてますし、っていう状況ですけども、まあ、それもなかなか理解されない状況だ、厳しい状況にありますね。廣田さん自身も最近といいますか、まあ、双葉町に戻られたんですか、現状といいますか、そしてやはり双葉町への、まあ、愛といいますか、また戻りたいといった気持ちはありますか？うちは古くからの農家で、まあ、調べてみると、まあ、200年300年はあの土地にいた農家らしいんですけども、そうですね、まあ、戻りたいのはそれはそうなんです、まあ、でも
興復興って言いますけども、僕らには関係のない言葉なんですよね。何が復興になるのかっていうのは、まあもう景色はあのまま止まったままですし、まあ津波にやられてない場所はそっくりしてますけど、塀とか崩れても、でも人が誰もいないっていうのは何とも言いようがない。かといってその放射能のことを見えないから忘れろって言って、それは誰が後責任取れるわけでもないですしね。うちの町長はそれでまあ方々町民にも頭下げている状況ですけど、まあしょう、ね、これで5年10年経って何事もなければ、その時は俺が申し訳なかったって頭下げればそれで済むことだろうと、だからできる限り、安全、目いっぱい安全に振った安全っていうのは、まあ危険を避けるっていうんですけども、そういう方向に行きたいっていうことなんで、まあ、僕もこういうふうに遠くに離れてきた立場として、僕は僕でやれることをやってみるからっていうふうには話しているんですけども。そして最後にといいますか、やはりそういったいろんな体験をされている廣田さんから、この静岡の皆さんへ伝えるとすれば、どんなメッセージを伝えたいですか？まあ、ここは浜岡原発っていうね、原発があるんですよね。今止まった状態になってますけども、まあ、僕はあの3年前ですか、あの中越地震の時に、別に原発がなんとかってずっと考えてたわけではないんですけど、僕はあの数字に合わないことが嫌いなんで、あの時に結構致命的な事故だったんですね、あれもね。で、放射能が漏れたって言ったんですよ、あの時夕方のニュースかなんかで。漏れたんだけども、まあ微量なんで、まあ今と同じ健康に影響がないっていうことを言って、夕方のニュースが終わったんですよね。で、僕らはまあ表っ面とはいえ絶対に漏れない、絶対に安全だっていうことで、あの原発があったんですよね。それに対して簡単に漏れたって言って、でも影響ないでそれで終わらせちゃうっていうのは何なんだって言って、僕も地元で随分その時動いて、あと翌年にあのネットで桜の花に奇形があるなんて柏崎で出た時も、僕もあの校内の大地の中のを見て回ったりなんかしてたんで、でもまさか自分のとこがね、僕としてはきっとあのそういうことがあるとすれば、あの、まあ、世界一危険だって言われてきた浜岡原発がきっとなるとそうなれば、まあ、僕らのところみたいな田舎のね、土地広いとこは人を受け入れるのには適したところなんで、あのそういうとこに、うちなんかも僕も田んぼとか山とかたくさん持ってるんで、あの使うことになるだろうなんて話して、社員たちともね言っていたところ、まさか自分とこかとは、未だに信じられないような気持ちもありますけどね、はい。まあ、それだけ受け入れようと思っていた気持ちがあっただけに、まあ、逆にいろんなサポートをし合いながら、これからもずっと共に生きていければいいですもんね、はい。ありがとうございます。こういうふうに避難者として体験を語っていただきました。改めて福島県双葉町から避難されている廣田真也さんにお話を伺いました。今日は貴重なお話を伺いました。ありがとうございました。また廣田真也さんとといたしまして、今後もいろいろな角度からお話を伺えられると思います。本当にありがとうございました。ということで、これをもちまして本日すべてのプログラムはすべて終了とさせていただきます。ここで避難者支援サミット in 静岡実行委員会の柴本俊文代表から最後にご挨拶をさせていただきます。柴本代表、よろしくお願いいたします。ここでの出会い、つながりを今後の避難者支援に生かしていきたいと思います。ぜひとも今後ともよろしくお願いします。
来週の6日木曜日、静岡のアザレアと、吉田町の片岡自治会館で、チェルノブイリを題材にした小説や記事、映画などを発表しているイレーネ・ザビトコさんのお話し会、そこには、避難してきている広田さん、先ほどお話してくれた方も、参加してもらいます。なおこの会は、ボランティアで運営しています。活動資金を、皆様の、カンパをお願いします。受付に、募金箱があるのでよろしくお願いします。それでは皆さん、避難者支援サミットイン静岡、長らく、話を聞いてもらいありがとうございました。ありがとうございました。大変よりご挨拶させていただきました。改めて皆様からのご協力をよろしくお願いいたします。さあ、以上をもちまして避難者支援サミット in 静岡を終了させていただきます。皆様、お忘れ物のないようにお気をつけてお帰りくださいませ。そしてこちらの会場は9時30分までにご退出いただければと思いますので、よろしくお願いいたします。